コザプロジェクトから、田代島にゃんこ共和国という、はい、変わって、はい、名前も牡蠣で7500万くらいですね。半分ぐらい、うん、はい、半分牡蠣の養殖の、イカダを作り直して、あと種を買ってきて、っていう感じですね、はい、っていうところで、予算組みして、あとは、トイレ、公衆トイレが全て流されてますので、まずトイレ、も作ろうっていうのでトイレで1000万弱くらい、はいはい、軌道には乗ったぞと乗ってますね、はい、で公表の方も、多分今5月6月中旬くらいまでには、支援者の方に向けて のこんな感じで使いますっていうのと、ね、今とりあえず土日のところで、佐藤くんが今頑張って土日では体験とお土産屋を今やってます。はい、で、まあ、で今は田代で取れた水ダコと粒を使ったタコ粒カレーになってます。どうしても島の人の気持ちを考えると本当にこう今のこの状態で全ての方が観光客いらっしゃいっていう気分にはなってないっていうのも事実ではあると思うんですね。やっぱり見せたくないって思ってる人も中にはいるようですし、逆にうちの主人なんかだと逆に今でもう瓦礫も相当片付かれたし、震災をかなり整備はされてますけども、今でなきゃ見れないというか、このなんて言うんでしょう、惨状まではいかないけど、この震災の傷跡今でしか見れないから、逆に見てこんなことがあったっていうのを記憶してほしいというか体験してほしいっていうのは、そういう気持ちはあるみたいですよね。だから どっちの気持ちも、確かにそうみたいな、私たちも移住に行ったので、初めて来て8年なんですけど、まずうちらが生活成り立てば他の人もきっと島に来て生活してみようかなっていう動機づけになったりだとか、励みにはなるだろうっていうので頑張っては最初は全然猫関係なく全く猫の島ということも知らずに来たので、なるほど、そうなんですね。猫に食べさせてもらって